しゃ、食った。釣れない釣れない。甲府盆地への釣りへとやってきておりますよ。はい、なぜ甲府盆地がね釣れないのかというのは、フィールド歴史と来魚というね、今ここピローンと出てますけどね、ここの、カードをクリックしていただいてね、見ていただいてもいいですし、動画説明欄にリンク貼っときますんで、必ず見てください。なぜ甲府盆地がねこれだけプアーなのかっていうのがね、ちゃんと理由があってねプアーなんだっていうのが分かりますんで。さあ来魚いましたね。さあでもこれどうかな、ロープでいけるかな。寝とるね。あかんね。このライさん食うかな。100%食わん。さてさてどうだい。お、いきなりライ魚発見。やる気ないこいつ。もう一匹ねでかいのがそこに隠れてるんですけどね、やっぱ雨上がりおるわ。すげえわ。よし見てる見てる、ちょうちんで見てくれてる。さあ直撃してもうた。俺のバカ下手くそ。まあいいんですよ、こいつは食わないだろうなと思ってたから。そうじゃなくてね、そこにいるんですけどね、どうやってアプローチしようかな。遠くても見えてる方がええな。あれはクソむずいな。一回カエルで引っ張り出して48で追っかけながら食わすっていう、77釣った時と同じ作戦が良さそうやな。ナマズはどこ行った。ナマズもう田んぼに上がったんかな。産卵真っ最中かな、もしかして。まあそうやろな。いけ。ちょっと消極的やったか。しゃ、食った。飛びついてきよった。あ、これ上げれるかな。ここで上げれるな。やぶこぎしようか。エキストリーム系アングラーとしてはやっぱり壁登ったり降りたりっていうのが見せ場ですからね。よいしょ、よっしゃー。この浮きネット、またライブやったね。今日はナマズを釣るつもりで来たんですけど、ナマズが最近全然いない。あ、これもまあまあでかいな。ここまで抜き上げれるんだったら手でいくか、ネット使わず抜き上げろって感じですけど、それでもネット使うんですね。後の処理が楽だから。さあ何センチいったか、いったか、いって、あ、いった、70でいいね。ぴったり70かな。ぴったり70ですね。なんか今年ライ魚しかいないというか、ナマズがいなさすぎる。ライ魚はね釣るのが上手くなったから釣れるけど。はいはい、ありがとうね。重いわ、まあまあ。よしよしよ。はい、じゃあね、ありがとうね。70センチ。うわ、高い。これあんまり高くないから登りごたえないね。よいしょ。いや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 、釣りましたね、釣りましたね。なんか今年ナマズが全然上がってないですね。水が少なすぎてナマズが上がってない。
田植えがようやく始まってね、水が落ち着いてきたんですけど、水量がね少なすぎて上がれるところが限られてて、で水のよどみにはライギョがいるって感じですね。いやダメですな。結構ナマズつい最近流行ってきてね、そういう人多いんですけどね。まさかのパッティングですけれども、釣った後来てて、ちょっとほんの一瞬ですね、ほんの5分遅かったらもう釣れてなかったライギョでしたね。いやよかったよかった。さて1匹釣った後はどうじゃ。さっきのライギョは動いたりしてる？わからんな。もういないか。どっか行った。とりあえずもう尻尾見えんね。いないね。姿は見えません。どこ行ったのかな。いやすごいところに移動してるじゃないか。いけるかな。反応した。来るかな。これで食うたら大笑いやけどな。雨上がりさすがってことになるけど。食うた。もう一発。いや無理やな。もう一発は無理か。泳ぎ出したな。こここそ48やな。よし、泳ぎ出した。オープンに出てくれた。これは仕留めたいぞ。めっちゃ焦って泳いでる。ここで俺が焦らないこと。相手が焦ってる時を同じように焦ったら意味がない。焦ってる相手には冷静に対応して、そして隙をつく。焦ってる相手に冷静に見て、冷静に。よし、そこにいる。十分捕捉してるぞ。深いけどこれはいける。落ち着けよ。よし、あそこにいる。おいがいる。邪魔。オーバーハングの中隠れやがった。もろオーバーハングの中か。さあ出てこんか。頭をオーバーハングの中入れてるか。あ、ナマズや。あ、違うか。なんかいる。他にもなんか今うにょろんってきたけど、コイかなナマズか。でも一発いっぱいとしたあのライギョ釣りたいな。どこ行った。出てこい。よっしゃ。ナマズが来てる。おっしゃ、食ったー。ええか、あげてまえ。さあ生地、ヒレがなくなっとるこいつ。さあどうだい。もうはい5756か、56ですね。はい、56です。いやー、生ちゃんいいっすね。最後に生ちゃんまで行ってやりましたよ。よっしゃー、いいね。はい、というわけで、残念ながらね、ライギョをね、もう一発いけそうだったんですけどね、もったいない。ミスフっていうかな、あれな、多分ブレードバイトをしてたんでしょうね。ちょっとね、使うブロック間違えましたね。釣れないね、甲府盆地もね、こうやってね、釣れる日に来れば釣れるんですよ。はい、というわけでね、釣りのね、やっぱり醍醐味がここにありますよね。これだけプアーなね、甲府盆地においても、こんなね短時間で、釣りしたの本当2時間と釣りしてないですけれども、1時間ちょいでこんだけ、2フィッシュね、ライギョ1匹、70のライギョに、ナマズ57、はい、ナマズはそんな大きくなかったですけどもね、最近本当ナマズいないんですよ、甲府盆地。水が少ない、今年例年にね、もともとね山梨は雨降らないんですけれども、今年の降水量がものすごく少なくてね、川全体的に水が少なくて本流から上がってきてないといった状況になっててね、
この間知った時も、毎日来てる、ほぼ毎日来てるっていう人に会ったんですけどね、毎日来てようやくポロポロ釣れるということらしいです。まあそんなもんですね、やっぱりね、頑張らなきゃだめだと、結局はね、釣りに行ったもん勝ち、いっぱい通ってようやく釣れるっていう感じなんでね、まあこのプアーなね、山梨、甲府盆地ね、なぜプアーかっていうのね、なぜこんなに貧しい土地なのかっていうのは、まあフィールド歴史とライギョっていうのをね、見てみてください。僕がね、釣りまくってる動画を上げてるから勘違いしてる人いますけれども、めちゃくちゃ釣りがしにくい、釣れる場所も少ないし、それ以上に釣りができるポイントがない、ほとんどが干上がってるみたいな感じなんでね、まあなぜそんなことになってるのかっていうのを、フィールド歴史とライギョっていうのね、なぜ山梨は釣りに適していないのかっていうね、魚が増えにくい状況になったのはなぜかっていうね、恐るべきね、政策のね話、まあ政策っていうかね、まあ悲しい歴史なんですけどもね、はい、それちょっと見てみてください。はい、というわけでね、今日はね、やっぱり雨上がり、ちょっと無理してきた甲斐がありましたね。